はい、どうもこんにちは、カリパイです。さあ、今回もね、アークやっていきたいと思います。今回はですね、砂漠ドームのね、中にいるですね、まだね、捕まえていない生物をですね、捕まえて、仲間にしようと。はい、っていう感じでやっていきたいと思います。さて、その前になんですが、実はですね、肩が随分寂しくなってますよね。そうなんですよ。せっかく捕まえたね、カワウソちゃん。死んじゃいました。はい。あのですね、ちょっとね、レベリング、今後ろに見えてるですね、この子ですね。ライデン鈴之助くんです。初登場ですね。はい、この子をね、ちょっとね、実はスコーチドアースに行ってね、ブリーディングして、連れてきました。はい。っていうのはね、ライデンユキチくんずっと乗ってたんですけども、ちょっとね、騎乗者ボーナスがね、消えちゃったので、この子をね、新たにって、この子はね、もちろん、ついてますよ。はい。ということでね、ライトニングアイバンをね、一人連れてきました。でね、この子のレベリングをしようと思って、ちょっとマップの端の方に行って、強い敵と戦っていたらですね、汚染された、リーパーキングだったかな、確か。を倒した時の、なんか最後ね、変な毒みたいなやつ。あれでね、カワウソ死んじゃったんだよな。申し訳ないことした。はい、ということです。ちょっと寂しいですけどもね。はい。でね、今回なんですけども、今回捕まえるね、仲間がですね、これですね、ベロナサウルスっていうね、生物を捕まえに行きたいと思います。これね、ここに初めて来た時に、砂漠のね、エリアにリスポーンに行った時にですね、なんかね、トゲをね、バチバチバチって飛ばしてくるやつがいたと思うんですけど、あれですね。はい。で、なんとね、アイランドに帰ってね、よく探してたら、このベロナサウルスのね、思考のサドルがあったんですよね。しかもこれ設計図で、1個だけ作ったんですけども、鎧 80.3 というのがあったのでね、これも活かしていきたいと思います。で、そのね、ベロナサウルスなんですけども、ちょっと厄介で、トゲをね、バチバチ飛ばしてくるんですよね。トゲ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 って。で、ちょっと危険だと。どうやってテームしようかなっていうところで、今回ちょっと実はね、秘策があって、じゃいーん、この子も連れてきました。カニちゃんでございます。カルキノスですね。おーほい。いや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 、カニだよ、カニカニ。そう。この子にはですね、実は、いきますよ。とりゃっと、こんな感じでね、ほら、見えるかな？ちょっと見にくいですね。ちょっと下がるか。バックオライ、バックオライ。こんな感じでね、ほら、生物をね、捕まえる能力があるんだよね。うん。で、ただね、これね、どうもね、いろいろ見た感じ、サイズかな？多分ね、小型の生き物は捕まえることができる感じ。当然ね、これ Y 版とか捕まえることはもちろんできません。ですよね。これどうかな？エンホーサー。あ、ダメだね。そう。で、ベロナサウルスが捕まえられるかどうかっていうとこなんだけども、ベロナサウルスね、多分小型なんだよね。だから、多分いけると思う。あ、テリジュノも捕まえることできる、ほら。やばい。あ、そうそう。この子ね、この子アイランドから連れてきました。はい。プロフェッサー X っていうね。まあ、なぜね、テレジノを連れてきたかって言ったらね、この子あれなんですよ。繊維を集めるのが超得意なんで、繊維集め要員でね、連れてきました。とはいえね、実はこの子ステータス結構高いんだよね。そう。はい。ということで、今回ね、このカルキノスでうまくね、テームできたらちょっと嬉しいぞ、みたいな感じで。はい。早速ね、やっていきたいと思います。さあ、というわけでね、砂漠ドームの方へ来ました。砂漠のね、このエリアの中ね、めちゃくちゃいっぱいいるんだよね。その、ベロナサウルスってやつがね。うん。ただ、せっかくなんで、レベルの高い子をもちろん捕まえたいよね。さあ、いましたけど、いたいた。レベル20。ほらほら、あの子ね、トゲトゲのやつね。レベル20はさすがに。あそこにもいますね。レベル10。ちょっと見て回りますか。あ、レベル135だ。
よし、一つキープですね。レベル135。色かっこいいな。まあ、できたらね、オスメス捕まえてね、ブリーディングは、ゆくゆくはしたいなと思ってるんですけどね。個体数めちゃくちゃ多いんだけど、レベル5、30、85か。もう一声って感じですね。たくさんいるから、そうですね、できたら、20。いや、150とか一発積もりたいな。おお、145のオスがいた。捕まえるか。いやー、ここあれだね、ほんとスコーチドアースって感じ。めっちゃ綺麗だな。145いきますか。どうしようかな、どこでやろうかな。ちょっと周りの子いろいろなんかいろいろと事故るといけないからといっても、別にここはねあまり危険なやつはいないんだよな。ここでやるか。ここなら安全そうだもんね。よし。よっけい。145か。ナイスナイスナイス。よし。じゃあ、カニちゃんを出してですね。カニちゃんもね、敵対はされないと思う。多分、ちょっと行ってみよう。カルキノスね。この子、この子、この子。こんにちは、こんにちは。ひよい。あれ？ちょっと待って。あーはーはー、ほら。捕まえられた、やっぱり。で、安全なところに移動します。ここでいいか？ここでいいね。よし。で、ほらほらほら、捕まってるでしょ？これでさ、どっちで行こうかな。ライフルで行くか。で、こっから、ほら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 。これさ、顔がさ、向こう向いてるから、こっちにトゲ打ってこないんだよね。あ、これ、モロタで、これ。これ、めちゃくちゃ安全にできるじゃん。来た、これだ、トラップもいらない。カルキノスで、超安全にできる。はい、寝ましたー。これ、寝るとね、勝手にハサミから落ちるんだよね。で、キブル持ってきたから、キブルでいきましょう。よっしゃー。うわ、これ見てくださいよ。これすんごい。トゲトゲ。これのね、トゲを飛ばしてくるんだよね。でさ、こんな体にさ、こういうなんかこう、ラインが入ってるね。この、エクスティンクションのね、生物には。こうなんかこの青いやつ。これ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 。なんか建物にもありますよね。こういうやつね。トゲトゲだ。なんて格好してるんだ、しかし。なんて格好してるんだ。かわいいな。うわぁ、すんごい。よーし、来たー。おー、びっくりした。ちょうどハサミに挟まれてみたいな感じになってる。よし、サードルをつけて。お、体力2900。あんま高くないな。攻撃420あるんだ。へぇー。145で、ボーナスついて217。缶のペキ。ちょっと待って待って待って。一旦こうして。ちょっと乗ってみますか。あー、小型だね。ほんとだ。めちゃくちゃかっこいい。これが攻撃、こういう感じね。なんでやねん。なんでやねんみたいな感じだね。あー、これね。で、トゲはどうやってやるんだ。あ、これか。はいはいはい。こうね、こうね。しゃがみキー入れて、ちょ、何かに打ってみたくなっちゃうよね、絶対これね。とはいえ、この辺の子たちは、なんかちょっとみんなあれだから申し訳ないな。違う場所でやるか。ジャンプも軽くできる。よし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 、やったね。ちょっとさ、これめちゃくちゃ簡単にテイムできるからさ、メスの150近くね、捕まえに行くか、じゃあ。
あ、やってるやってる。ほらほら、トゲ飛ばしてる、トゲ飛ばしてる。すごいすごいすごい。なんか威嚇してるね。木が逆立ってるみたいに。顔のところがさ、なんか、うわーってね、ライオンみたいに広がってる。あ、収まった。ああいう感じか。メスの135か。メス135。一応保険で捕まえておくか。ですね。ほら、メス135。ああ、やってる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 。ああ、すごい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 。あの子をね、捕まえるか。ひょいと、はい、仲良くやろうね。で、ちょっとこの周りはね、いっぱいいるからな。この子にさ、矢を撃った時に、他の周りの子たちが敵対するかどうかっていうのもちょっと気にはなるんだけど。ここでやってみるか。よし。じゃあ行きますね。135。あれ。よっしゃー。ごめんね。ちょっと痛いけどね。すぐ終わるから待ってて。よしよしよし。寝た寝た寝た。じゃあまた気分を入れてと。135ね。よし。すやすや寝てますね。同じ格好してるな、さっきのこと。寝息が可愛い。大丈夫だよ。お兄ちゃんたちがね、みんな守ってくれてるからね。いかつい人たちがね。ちゃんと守ってるから。大丈夫ですよ。いい夢見てね。はい、おはよう。よし。ちょっとね、ごめんね。君の分のサドルは持ってないから、とりあえず、ポットにね、入れましょうかね。あ、そうだ、ステータスどうか。385か。体力が3872だから、あー、さっきの子よりも体力が多いな。スタミナがね、多分これ大事なんだよな。スタミナもね、この135の方の方が高いですね。攻撃だけ、さっきの方が高い。いや、これブリーディングしてもいいかもな。よし。とりあえずね、145のオスと135のメスは確保したんですけど、まあ、せっかくなんでね、もうちょっとだけ粘ってみようかなって感じですね。まあ、またね、本格的に厳選するのは、しっかり時間をかけてね、やりたいとは思うんですが、いないかな。145。まあ、そうですね、145、まあ、レベルがね、145だから、必ずしも優秀かどうかって言ったらね、それはまあ、そうなんですよね。いろんなその、ステータスのね、値の合計なんで、そう。だから135の子の方のが体力が高かったっていうね、今回、今のね、見てもらってわかるように。ですね。ただ、やはり130オーバーの子たちは、軒並みね、値がやっぱ高いんで、そのあたりは抑えたいって感じかな。レベル20。やば、カルキノス結構いいかもよ、これ。無双だね。敵対されないもんね。こんにちは。こんな、こんな大通りをさ、堂々と歩いてるっていう。レベル5。カルノにも敵対はされない。あ、ユーティラが2体もいるんだけど。レベル45と、向こうにもいるな。ユーティラヌスはちょっとめんどくさいから避けるか。あそこにいるね。レベル5。あっちにもいる。3体もいる。なんだここ。ユーティラのバーゲンセールやってるな。嘘でしょ。またいるんだけど、4体もいる。4体目だ。レベル30。レベルは低いね。いずれも。まあそうですね。ちょっとじゃあ、やはりね、厳選はまたやっておくとします。いやー、とりあえずよかった。でも今回収録で、ですね、今ね、ものの30分ぐらいかな。そんなに時間かかってないです。で、
145と135をね、見つけて捕まえる。無事テイムすることができました。もう個体数がね、多いから、っていうことなんだろうな、これ。ちょっとじゃあね、どっちの子でやってみる ?145 の方でいきますか。145の子ね、ちょっと出してね、試し撃ちじゃないけど、ちょっとやってみるか。サドルついてるからね、この子ね。さあ、来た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 。この感じね、この感じね。で、これだよね。これで射撃モードで、いきますね。いや、遠すぎてわかんないな。もうちょっと近くの子がいいってことか。ね、3ポイントあるから、スタミナに振っちゃおうかな。スタミナに振るか。歩くスピードはそんなめちゃくちゃ爆裂に速くないけど、どうだろうな。お、来た来た来た。これで、いでででででで。普通になんでやねんはそんなめちゃくちゃ強くはないけど、まあまあでもやはりこの子は、この個体は結構優秀かもね。強いね。そしてこれだよね。この射撃モードが、あ、こういう感じか。おー、すごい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 。やば、マシンガンじゃん。あそこちょっかい出してみる？この距離からでも届く？届いてない。届いてないね、さすがに。この距離は無理なんだ。で、スタミナを使ってるんだな。これいけ。あ、いてるいてる。うわ、すごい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 。おぉ！ドゥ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 。これね、一回一回の当たりは、っていうか値はさ、そんなに大きくないんだけど、ほら、トゲまみれ、トゲまみれ。うお、スタミナ不足。来たよ、来たよ、来たよ。スタミナ回復したか？来い、来い、来い、カルド来い、カルド来い、行くぞ！ういー！うわーお、ほら。ほら、ほら、お前、鬱陶しいな、お前。ほら。すごー。これさ、相手と距離をちゃんと取れるような状況に持ち込めば強いね。ただ、懐に入られちゃったらっていう感じもあるよね。これは楽しいぞ。おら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 。やっば。これあれなんでしょうね。近接攻撃力を上げていけば、多分一発一発のトゲパワーが上がるだろうし、スタミナだよね。スタミナをめちゃくちゃぶっぱしてもいいな。まあ、この子はね、ちょっとブリーディング用に、親用に使いたいから、まあ、それなりにあげなくてもいいんだけどね。ベロナサウルス。これは楽しそうだな。でさ、これさ、自分がね、ワイバーンで飛んでる時だったっけな。なんかこれね、トゲで撃たれてね、撃ち落とされたんだよね。だから、多分さ、空飛んでる、空飛んでる生物、これ、針で撃ち落とせるんじゃないかな。ほら。だよね。空中にいるやつは、この、針で、撃ち落とせるんだな。で、なんか気絶してるような感じだよね。ただ、射程距離は、そうだね。この距離は無理だな。この距離もちゃんと覚えなきゃいけない。さあ、パーティータイム、パーティー、あー、ちょ、待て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 。え？ロックエレメンタルいるんだ。やばいやばいやばいって。ロックエレメンタルにはさ、これ通らないよね。あ、通ってる通ってる通ってる。攻撃通ってるこれ。やばい、逃げろ。あ、いってー！めちゃくちゃ痛い今の。うわぁ、攻撃通るね。通るけど、ちょっと待って待って待って。これ、まずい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 。足が遅い足が遅い。ていうか重量がちょっと今ね多分重たいんだよな。ですね。今ね、これ騎乗車がね、重たいもの持ってるから、それでね、ちょっと重量オーバーで今スピード遅いんだけど、多分もっと早く動けるってことだね。ロックエレメンタルいるんだ。でも、攻撃通ってたな。まあ、とはいえ、レベルがいくら低くてもね、満単位で HP があるから、相当これ、針攻撃通さないとっていう感じである。
うわー、ちょっと見てください、これ。今ね、この夜みたいな暗いんだけど、めっちゃかっこいいじゃん。光ってるよ。すごゲーミングなんとかみたいな感じ。自分が使ってるマウスね、こういう風に光ってるんだよね。これ同じような色だ。めっちゃかっこいい。よし、じゃあ戻りますか。はい、というわけでございましてね、今回はね、このね、針飛ばしがね、超個性的。のね、このトゲトゲのですね、このベロナサウルスっていうね、こうね、仲間にしてみました。いや、可能性感じるな。小型だからさ、機動力見いしね。そう。だからあの、エレメントね、濃度の防衛戦なんかさ、どうだろう、使えるかなと思っちゃって。ただね、HP はそんな高くないし、だからね、前詰められたらってこともあるから、そう、距離をとってね、戦うみたいな感じで、やれたらいいのかなっていう気がしております。まあ、サドルね、自分は思考を持ってるんでね、ちょっとこれから使ってみたいなという感じでございます。そう、そしてね、カルキノス、カニですね、を使えばね、めちゃくちゃ簡単にゲームできたっていうこともね、ご紹介できたと思います。というわけでございまして、今回ここまでとなります。ではね、また次の動画でお会いしましょう。